はい、どうもお世話になっております。オカリナの平本です。今日はですね、先日、2G の EX を買ったんですけども、2G のですね、いい音を出すためのコツを教えてください。またね、2G がね、この方はね 4C とか 3F は持ってたんですけど、 2G のね、なんかこう演奏が上手くなるような曲があったら教えてくださいということなんですけども、今日はですねちょっとね EX の 2G が在庫がなかったので、出たばかりのねこの桜の、カタールとね非常に今一番新しいのでやっていきたいと思うんですけども、基本的に 2G っていうのはあんまり下向かないことなんです。横向くと分かる、あんまり下向かない、目線はフラット、あんまり下向かない、まあ上向きすぎるのももうダメですよね。ですから例えばお教室とかで、大体は座ってね皆さん、今僕立ってるんですけども、座って、長テーブルとかね、テーブルに譜面を置いて吹く場合があるんですけども、あれね結構あまりいい音がしない条件が実は全て整っちゃったんですね。置きますから、ここがテーブルだとするとおのずとこうなりますね。目線下がります。でこれ持つとこうなります。そうすると下に音がいっちゃうんですね。僕が吹いてほしいのはこの位置なんです。じゃなくてこうなっちゃう。ですのでできれば、お教室なんかでもこう卓上型のね、譜面置きっていうのがね今結構ね、安価に売ってますので、そういうのをやった方が、2G とか 3F、1C なんかは吹きやすいと。で基本的には何でもそうですけども息を滑らかに入れてあげる、もうこれにつきます。すると下向かない、これを下向かないってこう手がかぶっちゃったり下向いたりすると音がかすれちゃったり音が飛んじゃいますんでね、できるだけここを開けてあげる。開けてあげるっていうことはあまり下向かない。下向くとどうしてもかぶりますからね、こうなりますね。ですからできれば、あんまりこうなるのも良くないですけどね、ここら辺は開けてあげる。であとはで息をね入れてあげる。で、2G のね おすすめのね曲なんですけども、なんとなく 2G っていうとやっぱり僕は G 線上のアリアをこれできっちり吹けるようになると非常に音質そして音程がつきやすいと思うので、僕は 2G で、一番おすすめするのは G 線上のアリアなんかをやっていただければ、音質がかなり向上すると思いますね。ぜひ虹をきれいに吹いてみてください。